さあ、はじめるざますよ。行くでガス。ガー。まともにはじめろ。マクドナルドたちは武器商人キャンプ周辺でオルソンやナタリーが所属する PMO 部隊と交戦。戦闘開始時にナタリーがオルソンに反抗し、キース、JJもこれに同調した。その後、ルーピリス港の倉庫街で坂田インダストリーが派遣した警備部隊と交戦。これを撃破した。さて、街に出るか。坂田がこの町のどこにいるかを突き止めなきゃな。機体の整備も必要だぜ。いらっしゃい。ちょっと待て、ここの親父にも聞いてみよう。坂田インダストリーの社長。あお、この町に来てるよ。港の方に坂田インダストリーの支社があるはずだよ。いらっしゃい。さて、セットアップを始めよう。いやー、すごいなー。ゼニス5にバリアント FV24B まである。こりゃお買い得だ。あー、終わった。はい、ありがとう。また来てくれ。ここはバーエチルアルコールじゃなくてメタルスライムでもなくてメタルエルスタンである。この町にテロリストが入り込んだんだってよ。物騒だね。これから白万島は PMO の下で発展していくのだ。この町の港は白万島で最も大きい。だから物資もたくさんある。隠しパーツもある。戦争か。終わっちまったことはどうでもいいですよ。大変だ。俺たちの倉庫の方に警備隊が集まってる。バレたのか。まだはっきりとはしないけど時間の問題だと思うよ。よし、急いで機体を準備して倉庫に戻ろうと思ったけど、その前にファリスが女性だったとは。ということは変な想像はやめろ。でも本当かな。ちゃんと確かめるか。二人とも入れ。うお、一粒で二度おいしい。ファイナルファンタジー5フルボイス。人類は我ら有料したるジオン国民に管理運営され、初めて未来を開くことができるのである。テロリストどもはここにいます。USN との共同作戦がお気に召しませんかな、将軍。それともご息女のことが気になりますかな。余計なおしゃべりを慎め、オルソン。我々は公平和調停機構に対して今回の件を鎮める義務があることをお忘れなく。わかっている。完全に包囲されたわ。ジョークちゃん、俺たちを撃ったじゃねえだろうな。バカに、お前たちを撃ってもあいつは寄付で殺されるだけだ。突破して町に侵入する。町なら奴らも戦闘はしにくいはずだ。なんだこの戦隊風の名乗りは。ユーレンジャー天下星マクドナルド
지시렌자 텐겐세 프레데리크 겐마렌자 덴지우세 유지 기린렌자 덴지세 강스 호우렌자 덴푸세 레이바 호우신세 기밧 렌자 덴니 가와요크 무츠보시 녹색 센터이 아쿠마이샤 이조 이빳 내다 됐시다. 아테 콘도와 마지메니 슈트리키다나 고나몬데 이다로 よし! いよいよ出撃だ! 少しの間考えさせてくれ 우프主が新しい録音機材を買ってきたぞ 録音機材の購入に 2万円 かかったんだ ここからは早送りでお送りするわ ふっ残念だな。お前たちなら最強のデバイスになったろうに。ピカドンを食らえ。これでは核の冬が。右腕ごと核ミサイルを破壊してやる。 まだだ! まだ終わらんよ! 心凍らせて愛を凍らせて今がどこへも行かないように レベルアップスキル格闘区 グップ! このままではダメだ! 増援を要請するぞ! そんな必要はない! どうなってんだ私がブレイグッドだ君たちを支援する上様急いで16番ドックに向かえ坂田は君たちの襲撃を恐れてこの島を離れようとしている 測った ヴィラス! オルソン、お前の人生もこれでタイムアップだ! オルソン、ドリスコル隊を全滅させたのはわしらじゃなくて、わし一人だけじゃ! なんだと? お前、チートを使っただろう! そうじゃ! わしはあの時、 神様になったのだ! もはやわしは、 お前よりも強い! というわけで、 ソロモンだ! が死んでもこの計画は終わりはしないぞマクドナルドって俺が死ぬのかよレベルアいやー見事なフィニッシュだった どうして自分でもわからんしかし何かが間違っているそう感じるだけだお父様
クフ。グプ。敵撃破ボーナス15,479ハフマンドルを獲得しました。修理費用はゼロです。ああ疲れた。ちょっとここで一休みしようと。こんにちは。本日はシャープゴリをいただきまして、マケちゃんにありがとうございます。今回は常連客のあなたにトップ10のパレスを届けいたします。お受け取りください。本日はシャープゴリをいただきまして、マケちゃんにありがとうございました。坂田が一人で乗り込んでいったって。ええ、レイジ氏と話し合うと言って。バカなやつだ。今さら何を話してんだ。急いで追いかけよう。やれやれ、とんだことになりましたな。まあ特に心配することもないでしょう。もともと開発本部はロングリバース島にあったわけですし、計画は続行できます。親父、もうこんなことはやめてくれ。もう十分だろう。こんなことで誰が幸せになるって言うんだ。相変わらずですな、リュウジは。はっはっはっは。やめよう。今なんと、このプロジェクトは中止するんだ。今日一すべては失敗じゃ。失敗？何を言っているのです、会長。 B 型デバイスの研究も完成しつつあります。加えて開発中の S 型も完成すれば。B 型も S 型もお前とあの国が勝手に開発したものではないか。人工的に培養した胎児の脳を使うことの方が成人の脳を使うことよりも人道的だとおっしゃるつもりですか。バカバカしい。我々の技術はすでに神の手を超えたのですよ。これ以上何を恐れる必要があるというのですか。わしはすべてを世界に向けて公表する。そしてお前とあの国を道連れに授業訓練をしてやろう。リュウジ、次がウェルカム。お前からそちらに話し合おう。親父、もう遅いですよお父さん。我々はもう後戻りできないところまで来てしまったのです。そうだよね、みんな。あの車を撃て。しかし。構わん、撃て。やつは反逆者だ。アクションブリケット。2092年、坂田インダストリー会長坂田礼二、ルーピディスコ16番ドックにて長男高一社長により殺害される。享年62。 Who was the guy against Tokyo を最後まで見た方です。ご冥福をお祈りいたします。おやじ、おやじ。海は広いな、大きいな。月が昇るし、日が沈む。海は広い。船が出航してしまったわ。遅かったか。警告隊が来たぞ。
俺たちの出番がやってきたようだな。これはないわ。ない。ランド急げ。平和朝廷軍の増編がこっちに向かっている。でも船は出ちまったし、行き先もわかんねえ。どうすりゃいいんだ。行き先は米軍と将軍が来てる。飛行場で待ってるからすぐに向かうんだ。敵撃破ボーナス19,024ハクマンドルを獲得しました。修理費用はゼロです。足を出る準備を急いでしてくれ。連中はすぐにやってくる。今日はお前さんたちにチートで手に入れたパーツを紹介しよう。まずは格闘武器のドラゴンハンドだ。次は同じく格闘武器のハープーンボルトだ。次は腕パーツのゼニス 5SP だ。そして同じく腕パーツのダスラークローアーム3だ。最後はパルンタ砂漠の敵ユニットが装備していたデザートシールドだ。このセットアップ画面では画像が正しく表示されない。実際の戦闘シーンではこんな形をしているぞ。さて、パーツの紹介はこれで終わりだ。本編に戻るぞ。そうだな、ここは一つ。ほら、東京サイ歌を歌いながらヘリをダッシュするぞ。ほら、こんな村は嫌だ。ほら、こんな村は嫌だ。東京へ出るだ。東京へ出たなら、ゼネバタミリ、東京でペコ買うだい。ガッ。とにかく時間を飛ばすぞ。おお、カニが再びやってきたか。前の白いカニとは違って黄色いカニだからまだ美味しそうだな。川にいるカニか。しかし俺も随分強くなったな。お前十分強すぎだろ。もはや坂田の右に出る者はいないだろう。名古屋コーチの手羽先はうまいぞ。いて、長い口ってうまいですよね。てぷ全員乗り込んだよ。よし、出発だ。待った、あれ。生徒ウェンデルの行き先はどこですか？くそ、これじゃ気にがねえ。これ以上の戦闘は無意味だ。早く離陸したまえ。しかしこのままでは。大丈夫だ、仕掛けはしておいた。見よ。くふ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 。
今のうちだ。坂田はこの町の西にあるロングリバーストーンに向かったはずだ。どうか早く乗りな。いや、わしは足にボタンになるからここに残る。しっかりやるよ。将軍、あなたも。私は君たちについていくわけにはいかん。お父様、ナタリ、お前は自分の信じた道を行きなさい。マクドナルド、娘を頼む。お父上、よろしくお願いいたします。違う、お嫁さんにやるわけじゃない。あらら、間違えちゃった。ロングリバーストーンに行ってきます。よし、ロングリバーストーンに向かうぞ。あ、ちょっと待った。まだ準備をしていなかった。戻るぞ。次回は最終回だ。それまでまた会おう。助けてくれ、お願いだ。お前が開発したそのグローニングでマクドナルドを殺せ。行こう。次回フルボイスでフロントミッション原作崩壊への道最終回、パクマン島万歳。ご期待ください。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。